一番くじ昆虫から栄翔の偽花魔王カマキリを当てていきたいなと思います。これが欲しいんだよ、これが心折れそう。Welcome to the 無臭化 YouTube. Do you like insect? I love insect. My name is Dai. というわけで、昨日でチャンネル登録者が6万人に到達しました。皆さんの応援のおかげです。ありがとうございます。というわけで本日は6万人を記念して、自分へのご褒美を買いに行きたいなとは思います。この撮影をしているのは7月10日でございます。そう、7月10日。一番くじ昆虫の発売日でございます。そうなんです。ホビーショップとかショッピングモールなどで販売している一番くじの昆虫が発売されたんですね。そして無償化がなぜこんなに興奮してるかというと、栄翔が西花魔王カマキリの特大フィギュアなんです。もうね、昆虫の YouTuber で西花魔王カマキリのフィギュア、俺が持っとかなあかんやろ。というわけで私が31年間コツコツと貯めてきたお年玉を使って一番くじ昆虫から栄翔の偽花魔王カマキリを当てていきたいなと思います。いくぞ。さあ、というわけでお金を持ってやってきました。今日撮影に協力してくださるということで、ちょっとこちらの方で買ってってみましょう。あったよ、これだ。そうだよ、これが欲しいんだよ、これが。やばい、これ絶対手に入れないと。そう、今回ね、ラストワンショーでね、ちょっと白い偽花魔王とかもあるので、よく言えばこれも欲しいですけど、まあさすがにこれはちょっともらえないので、こいつ狙いでいきたいなと思います。じゃあちょっと当てるまで引かしてもらえることになったので、店長さんそれでお願いします。ちょっとまだ誰も引いてないんで。今日発売の回転突されました。はい、じゃあここからどんどん引いていってください、はい、よし。さあ、というわけでこれを当たるまで引いていきたいなと思います。緊張すんな、いくぞ。一発で当たるかもしれないからね。お G、 アクリルキーホルダー、なるほど。 F、 タオル、アクリルキーホルダー、 G、 アクリルキーホルダー。やばいぞこれ、ちょっとアクリルキーホルダー、マジでアクリルキーホルダー。ちょっと待てよ、ちょっと待てよ、ちょっと待てよ。なんか思ってたと違うぞ。え、タオル。お、なんか違うんだけど、デスクトップフィギュアが来た。デスクトップフィギュア、あ、いいですね。ちょっとこう GFE、 E まで来たから多分もうすぐ上に行ける。なんか、うん、なんかのフィギュア出てもよくね、ちょっと。やばい、ちょっと心が折れそうになってきた。お、お、来た。ヘラクレスオオカブトリッキーフィギュア、初のフィギュアが来ましたよ。よし、来ました。 B ですよ、リッキーですよ。よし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 。ちょっとね、ここら辺もフィギュアありますけれども、やっぱり目玉、これを狙います。よし、引き続き頑張るぞ。よし、行きます。当たりが潜んでたりする。行けるか。止まって、ちょっと待って。ふん、おっ、ふん、おっ、ディッキーかぶり。うそん、ディッキーかぶりなんてある。マジかよ、マジかよ、マジかよ。 B2 つで A に交換してもらわれへんかな。ちょっと待ってよ、何これ。ちょっと引き続き頑張ります。ふん、なんか1万円ぐらいで手に入るつもりで、いた、おった、おらへん、おった、おらへん、おった、おらへん。心折れそうや。よし、もうテンポよく行こう。もうよし、テテテレテテン F、 テテレテレテテン G、 テテレテレテテン G、テレテレテテ F、 テレテレテテ N、 テレテレテテ E、 テレテレテテ E、 テレテレテテ G。 ちょっと待って、ちょっと待って、無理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 無
無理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 。この中に A 入ってない可能性あるんじゃね。さすがにこれおかしいって。てってれってれってって F てってれってれってって G てってれってれってって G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 。 ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。いった、あー来ました。A 賞ニセハナマオオカマキリフィギュア当たりました。しんどかったよ。もらってきましょう。それは全然ある。店長さん、はい、A 賞ください。おー、おめでとうございます。ありがとうございます。ちなみに何回引かれたんですか。ちょっとじゃあお会計の方行ってみてもいいですか。はい、行きましょう。すいません、これだけ引いちゃいました。おー、結構引いたね。結構引いたね。ちょっと、こっちに心折れそうだった。いや、4個入ってるから、77回なんよ、全部。え、この中に 4? 嘘ん、引き悪すぎでしょ。じゃあちょっと、48回。え、77のうち48。半分以上引いてるじゃん。33,320円ね。こんなに。じゃあお願いします。はい、ありがとうございます。はい、E のレッドフィギュアが10個ですね。あ、タオルの種類があるんだ。はい、はい、ありがとうございました。というわけで本日の撮影はセイマ堂夜行店さんにご協力いただきました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ね、結構残してくれたね、ピッチャーね。なんか嫌やな。というわけでありがとうございました。はい、ありがとうございました。というわけでこちら、ニセハナマオオカマキリのフィギュアを手に入れるために、虫岡が使ったお金、33,320円。ニンテンドースイッチが買えるんよ。はい、こちらは G 賞の昆虫アクリルキーホルダーですね。どんなものが入っているのかな？お、大きい！めっちゃでかい！めちゃくちゃでかいのが出てきました。これはルリボシカミキリですね。そうだわ、これ全部原寸大のアクリルキーホルダーなんだ。うわ、すごー。はい、そしてこちらが F 賞のタオルでございます。いや、こういう可愛い柄のタオルからがっつりね、日本とか世界の昆虫の標本箱のようなタオルまで様々ですね。そしてこちら E 賞のデスクトップフィギュアですね。どうやら机の上でメモを挟んだりとか、ペン置きとか、この充電器につけるマスコットみたいなものが入ってるみたいですね。ちょっと見ていってみましょう。幼虫、ものすごいリアルな幼虫のフィギュアが出てきましたけれども、これは、ペン立てだそうです。おい。そして最後はフィギュアでございます。B 賞のヘラクレスリッキーが2つ、そして A 賞のニセハナマオカマキリフィギュアが1つ当たりました。これせめてどっちかギラファとかでよかったくね。なんで B 二つやねん。引きがいいのか悪いのか。ちょっと一個開けていってみましょう。うわー、でっか。こちら B 賞のヘラクレスリッキーでございます。うわ、これはちょっと実物すげえわ。めっちゃ重たいし、180ミリあるんですね。すごいサイズ。わあ、なんかこれはちょっと嬉しいな、やっぱ。めちゃくちゃずっしりしてるし、作りもめちゃくちゃしっかりしてます。見てよ、この裏。
これ足さえ動けばさ、ちょっとこれ裏でさ、また詐欺サムネ取れそうやもんな。いや、素晴らしいヘラクレスビッキー。そして今回一番欲しかった。偽花魔王カマキリフィギュアでございます。かつてこの偽花魔王カマキリのフィギュアを作ろうと思った方がどこにいるかね。いや、素晴らしいっす。あ、ここのペラペラ具合素晴らしいわ。このカマの内側とか、この胸の内側とかのグラデーション最高っすね、マジで。色使いも最高です。うわー、いい色、いい色だわ。まあ、正直30回超えたあたりで、あ、俺この企画せん方が良かったかもって思い始めましたけれども、いや、でも帰ってきてね、これらの商品を見てたらやって良かったなと今は思えております。いや、嬉しい。というわけで今回は一番くじ昆虫を引いていくという動画でございました。店長さんも言ってたように、本当はもっと偽花魔王を引く確率って高いんです。だいたい皆さん1万円から1万5000円ぐらい使ったら1個は出てくるぐらいの確率なんだと思うんですけれども、無償化のように引きが悪い場合はこのような事態になることもあるのでお気をつけてください。というわけで、こちらの偽花魔王カマキリフィギュアは無償化大器6万人の達成記念として大事にしたいなと思います。次は銀の盾を今年中にもらえるように頑張っていきますので、夏休みの無償化大器も応援してもらえたらなと思います。チャンネル登録、高評価、通知登録のよろしくお願いします。ありがとうございました。無償化でした。